縦に入ったの。おー、すごい。あ、すぐ出た。え、入れんくなったん？あー、倒れる。はんちゃんこれ入れるん？すごいこれ。ここがすごい頑張っとってここの段ボールがすごい頑張っと。すごいね、その体勢。ともちゃん胸毛しか映ってないよ。いつかペチャって落ちるんやない？アクアそれ。すごい顔。奇跡的に立っとうよ。どうした？